こんにちは。選挙に行って投票しよう。よく言われることですが、あなたは選挙で、投票所へ行って投票をしたことがありますか？私は必ず行って、支持する人へ投票をしてきます。当たり前なことなのですが、当選できる人は、より多くの支持者から票をもらえた人です。簡単に言うと人気がある人物ということです。落選した人は、当選した人に比べ、支持者が少なかった人となります。イコール人気がない人です。この単純な仕組みが、サイトを作る上で、とても重要な要素になってくるのです。今日は、たくさんの支持者を集めて、選挙に当選するサイト作りについて、ご説明をしていきたいと思います。バックリンクサイトの作成。最初に作成するのは、バックリンクサイトです。バックリンクサイトというのは、メインで稼ぐサイトへ、リンクを供給するために、使用するサイトのことです。選挙でいう、支持者のような存在です。準備するもの。選定した10個のキーワード。選定した5つくらいの広告。無料ブログ。その1、機能作成したキーワードを1つ抜き出し、検索エンジンを使って検索をします。その2、検索した結果、抽出されたサイトを訪問していき、記事となる情報を拾い出し、理解していきます。その3、選定したキーワードが盛り込まれた500文字以上の記事を作成します。その4、無料ブログを作成します。FC2、JUGEM、サブライムなど、どのブログサービスでも構いません。その後、作成した無料ブログに、アクセス解析を導入してください。その6、作成した無料ブログに、その3で作成した記事と、機能、選定した広告を一つ貼り付けてください。記事のタイトルへキーワードを盛り込み投稿します。その7、5種類程度のソーシャルブックマークへ、作成したブログ情報を登録をしてください。その8、他のキーワードも同様の手順を繰り返してください。キーワードが10個あれば、10個のブログを作ります。注意点として、作成する無料ブログの種類は、すべて違うブログサービスを利用してください。なぜ違うブログサービスを利用するかというと、IP アドレスを分散して、後々メインサイトへリンクを供給する予定をしているからです。要するに同一人物が何度も投票をすると、選挙管理委員会から注意を受けるからです。メインサイトの作成。さて、しばらくするとページがインデックスされて、Google や Yahoo で検索した人たちからのアクセスが少しずつあなたのサイトへ来るようになります。このタイミングでメインサイトの作成を開始します。準備するもの、ノートと鉛筆。その1、無料ブログに設置したアクセス解析を調べて、訪問者がどんなキーワードで訪問しているか確認してノートにすべてメモをしてください。その2、メモをしたキーワードをすべて使い、記事を一つ作成してください。その3、すべての無料ブログに対し、同じことを繰り返してください。その4、全ブログ分の記事作成が完了したら、その記事をもとに、HTML でメインのサイトを作成していきます。メインサイトの作り方は、ランキングの形式や、まとめサイトなど、バックリンクサイトすべてを網羅するような感じで作成すると良いでしょう。貼り付ける広告は、最終的に一つに絞り込んだ、厳選したものを貼り付けるようにしてください。その後、作成したサイトにアクセス解析を導入します。その6、日々、アクセス解析を確認して、適時、軌道修正をしてください。詩を同じにした多くの支持者に支援されれば、メインサイトの当選は確実なものになります。今日はこれで終わりです。明日は、サイト群の強化方法をご紹介します。バックリンクサイト、メインサイトを強化し、ライバルに負けないサイト群を育てます。マスターすれば常に安定した収入が入ってきます。それでは明日もよろしくお願いします。